どうも皆さんこんにちは、リリースタイルのリリーです。今日も COD モバイルをやっていきたいなというふうに思うんですけども、今日はですね、スナイパーのつけるスコープはタクティカルスコープがいいのかノーマルスコープがいいのか、まあタクティカルをつけないっていうことですね。まあそのどっちがいいのかっていうのを、エームの速度とあと射撃、エームして射撃してキルするまでの速度というのを、検証して、どっちがいいのか、どっちをつけたらいいよっていうのの一つご参考にしていただけるような、回にしていきたいと思います。はい、ということで、まあ早速検証していきましょうかね。はい、まずは今回使っているのは DL なんですけども、静止状態でノーマル、タクティカルそれぞれエームしてエームを覗き切るまでの速度というのを比較しています。まあ今等倍というか同じ速度でお送りしているんですけども、今 50% ですね。はい、見ていただくとエームボタンを押してエームしきるまでの時間っていうのは、静止状態で、やるとノーマル、タクティカル、ともにね同じようになっています。うん、どっちのサイトを使っても同じ時間だったということが、結果になってます。まあただタクティカルとノーマルを比べるとスコープの倍率が違うので、まあノーマルの方が拡大されますよと。拡大されるはするんですけど、うん、あんまり変わんないです。あんまりというか、全く変わらないです。エームしきるまで。うん。これ今 10% 最後見ていただきました。では、ダッシュして状態でエームをした場合、これ変わってくるのかなと思って、検証しています。先ほどと同じく、ダッシュして、銃が胸側に来た時にエームボタンを押しています。それが一番前の検証で機敏の検証での時にの動画、またちょっと概要欄に貼っておくので見ていただければと思うんですけど、その胸のところに置いた時が一番エームまでのスピードが速かったっていうのがあったので、まあ、そのタイミングでの、エームになっています。これを見ていただくと、これも同じでした。まあ静止状態と同じですね。うん、全く同じです。どちらが速いとかっていうのは特になかったですね。じゃあエームまでの時間は一緒だと、して、射撃をしてキルを仕切るまでの速度っていうのが変わってくると、これはまた一つちょっと問題になるなと思って、エームだけじゃなくて射撃までの時間っていうのを、検証してみました。そうしたところ、これもう本当にね、各スコープ最速で撃つ。僕はワンタップエームでやってるんですけど、ワンタップエームを押して離すまでの時間、これがね、どうしてもずれちゃうんで、なんかその、武器というかスコープの単純な検証じゃなくなっちゃう恐れがあるんですよね。それも自分のスキルの問題だったんで。なんで、何回もやってます。これ静止状態でノーマルとタクティカル、それぞれワンタップエームを押して、キルを仕切るまでの時間を、やってます。で、一番早かったのがタクティカルの 0.22 秒、 0.22 秒射撃ボタンを押してから、立ってから離すっていうのが一番この検証の中で早かったです。で、ノーマルに関してはちょっと 0.22 秒にならなくて 0.24 秒になっちゃったんですけど、まあ変わんなかったです、結果から言うと。うん、ちょっと今 10% で見ていただいたんですけど、じゃあ同じく先ほど のダッシュバージョンですね。こちらもですね、胸のところに引き切った時のタイミングで、ボタンをワンタップ A も外すということをやったんですけど、ちょっとね、僕のスキル的なところだと思うんですけど、 0.22 秒ではちょっと無理で、うん、タクティカルが 0.27 秒、ノーマルが 0.31 秒、という速度でやってます。で、これ静止状態じゃなくて、これダッシュですね、やってるんですけども、
ぶっちゃけこれスキル的なところだけで、スコープによる違いっていうのは、なかったです。僕のこの検証、今回の検証の中では。なので、そうですね。やっぱりこの、スコープは全く問題はないんですけど、やっぱり個人のスキルの問題になってくるのかなと。ワンタップ。エームを押して射撃をするまでのこの時間ですね。僕ちょっとスコープを覗いてから射撃ボタンを押すっていうのを SR でやってないので、アクリック50とかやったらねやりますけど、練習するときとか、この DL 使うときに基本的にはワンタップエームを押してっていう感じでやるんで、まあ、ここに関してはねもう本当にスキルなのかなと思います。はいって感じですね。今 10% ご覧いただいたんですけど、これはもうタクティカルで最大で 0.27 秒、ノーマルで 0.31 秒でした。まあなかなか難しいですね。0.22 秒にするには。はい。で、今回の検証のまとめを今お示ししてるんですけど、まあ、照準の速度はスコープによる違いというのはなかったです。それと全く同じで、エーム、射撃、キルの速度も同じっていう感じでしたね。で、まあ射撃ボタン、ワンタップエームに関してはなんですけど、射撃ボタンを押してから離すまでっていうのの、その間なんですけど、0.22 秒が最速だったというような、ところでした。なんで、まあ結局はね、好きなスコープを選ぶのがいいんじゃないかなと思うんですよ。僕個人的にはタクティカルの方が使いやすいんでね。なので、使ってるっていう感じですね。なんで、はい。今一つご参考にさせて、していただければなと思います。そうだね。ということで、本日はノーマルスコープとタクティカルスコープどっちがいいのかっていうのを検証させていただきました。よかったらチャンネル登録、いいねボタン、コメントをぜひぜひよろしくお願いします。じゃあ次の動画でお会いしましょう。バイバイ。皆さんこんにちは。グッドボタンよろしくね。チャンネル登録よろしくお願いします。またお会いしましょう。バイバイ、皆様。